ポルシェが完璧すぎてつまらなくなってしまったんです。ボーイズ&ウィルス TV、 今日も始まります。素敵なオーナーさんと車に来ていただきました。お名前は？ヒロムです。ヒロムさん、年齢はいくつですか26歳です。お仕事は会社員をしてます。どちらからいらっしゃいましたか？神奈川県から来ました。はい、そして車なんでしょうか？アルファロメオのジュリアスプリント GT ベローチになります。はい、年式は？1967年式の車になります。保管状況どんな感じですか？マンションの地下駐車場に停めてます。じゃあ安心ですね。今日はアルファロメオのジュリアとヒロムさんでお届けします。お楽しみに。ヒロムさん、愛車遍歴を教えていただけますか？まず最初に買ったのがポルシェの981ケイマンを買いまして、そこから1、2年ほど乗って手放して、はい、今のジュリアと、あとは通勤用でフォルクスワーゲンのゴルフ7、こちら乗ってますね。じゃあまずケイマンの話ですけど、はい、ケイマンは何歳の時にどうやって買われたんですか？ケイマンは新社会人になった時に買いましたね。はい、すぐに？すぐに。じゃあもうローンかなんかでバンと？ローンではなくて、はい、現金一括で買いました。だってすぐ現金があったんですか？大学4年間アルバイトしたのを全て貯金に回して300万ぐらい貯めた。大学生で？すごい。そこから社会人でちょっと働いてお金が入ってくるようになってから、はい、現金一括で買いました。じゃあ大学生で貯めたお金と社会人で頑張って貯めたお金で一気に現金でケイマンをまず買った。はい、そこから1、2年乗って。はい、そこから1、2年乗って、はい、で手放してケイマンを売って、はい、いい値段つきましたか？そうですね、そこそこ買った金額の6割ぐらいはついたと思います。なるほどなるほど。その6割を元手にその6割で買った。さすがにこのジュリアの方がポルシェよりも高くて6割が足りない。足りなくて、はい、また貯金してでこの子も現金一括で買いました。なんと2台とも現金一括でこの若者は素晴らしいでございますね。ヒロムさん、なぜこの車にしたんでしょうか？一番はやっぱ憧れですね。アルファロメオっていう、はい、もう社名とエンブレムが自動車メーカーの中で一番かっこいいと、ヒロムさん的にね。そうですね、僕的にいいですね、思ってるので、はい、そこからですね。随分ジュリアとケイマン違いますけど、なんで買っちゃったんですか？ポルシェが完璧すぎてつまらなくなってしまったんですよね。そこから古い車が気になりだして、今のここにしましたね。つまりこういうことですか？ポルシェはとっても完成されたね工業製品といいますか、自動車に比べてこの子は随分やんちゃなおてんば娘って言ったらなんですけどそうです、ね、自分で一生懸命運転しないと動かないっていうか、かなり差がありそうですけど、そういう車を求めてた。そうですね、ポルシェが本当に完璧だったんで、もう誰が乗っても速く走れる車だなと感じて、誰が乗ってもうまく走れるし速く走れるし、そういう車だったんですけど、はい、逆にこのジュリアはドライバー次第で速くも走れるし、うまくも走れるっていう、そういう刺激が欲しかったですね。ポルシェの刺激では飽き足らず。なるほどなるほど。ジュリア、どんなとこ気に入ってますでしょうか？全て好きなんですけど、ガソリン臭いところであったりとか、今日もね来たらいい匂いがするんですよねそうですね、はい、とかあと振動だったりとか、エンジンの音とか、あとキャブの吸気音とかも気持ちいいですね。ケイマンと違いますね。どういうふうに買ったんでしょうか？はい、イタ車とかフランス車メインに扱ってる中古車屋さんで買いましたね。ジュリアを探しててたまたまそこにあった。そうですね、見た瞬間もう惚れ込んじゃって、でもすぐ契約っていう流れですね。じゃあその見に行ったその日に決めちゃった？もうその日に決めちゃいましたね。即決めで？即決めで。これね、僕も今日久しぶりにこれじっくり見たんですよ。めちゃくちゃかっこいいです。ヒロムさん、ジュリア特徴を教えていただけますか？はい、なんといってもジュージアーロが手掛けた車っていうところですね。美しいですよね。美しいですね。あとは当時としては珍しい5速ミッション採用してたりとか、あとは4輪ディスクブレーキであったりとか、あとエンジンがオールアルミエンジン使ってたりとか、あとキャブがウェーバーのツインキャブ使ってるところですかね。もうなんか最新の乗り込んだようなね
当時としてはかなりすごい車だったんでしょうね、これね。じゃあもう最高なとこばっかりですね。もうここはちょっととかないんじゃないですか。ここはちょっとっていうところは、はい、エアコンがついてないので。あ、それそっか、はい、そうですね。夏場は運転するのは苦行です、ね。苦行。はい。車はオーバーヒートしないんですけど、乗ってる人がオーバーヒートしちゃいますね。じゃあスマホとかもピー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 って落ちちゃうんじゃないですか。いや本当ですね。過熱状態になってしまって、はい、もうナビとかが使えなくなってしまうので、やばいですね。そういう時はさすがに困りますね。夏は優しく乗るということで、はい。じゃあ早速乗ってみましょう。じゃあ出発進行しましょうか。はい、はい、お願いします。お願いします。超ダイレクトな感じが、はい、これですか、さっきおっしゃってた。これですね。ちょっと公道でカート操ってるみたいな。なるほどね。よく回るんですね。そしてよく回りますね。一番最初に乗った時のこと覚えてますか？覚えてますね。どんな感じで？初めての重捨てだったんで。ああ、なるほど。駐車する時はちょっとかなり腕の筋肉使いましたね。うん、やっぱケイマンと全然違うですよね、これね。年式も違うんで。まあそうね、比べちゃいけないですよね。全く違いますね。もう合成もないし、揺れるし、はいはい、もうねじれてるのも分かるし、はいはい、でもそれがまた面白いですね。いや確かにロールする感じがいいんですね、まずね。そうですね。でも分かりやすいですね。あ、なるほど。乗っててこれ以上行くと危ないなとか、あ、なるほどね。そういうのがすごい分かりやすい。ピークが分かるですね。逆にポルシェだともうどこまででも行けるんじゃないか。どこまででも行けちゃいますね。ね、なんかそこはすごい自分を過信しちゃうというか。ああ、なるほどね。これはちゃんと自分で持ってコントロールしないとどうにもなんない。どうにもなんないですね。なるほどなるほど。どれぐらいの頻度で乗って？さっきやっぱ通勤はねゴルフでやってるっておっしゃってたんで、もう週末ですかね。出かけるときにちょっと乗るかなっていうぐらいで。なるほど。雨の日とかもあるんですか、平気で？いや、雨の日はそんなに出すことはないですね。ワイパーがついてるっちゃついてるんで、でもちょっと貧弱で、はい、小雨だったらいいんですけど、大粒な雨だと処理しきれなくて。あ、このワイパーじゃ追いつかない？追いつかないですね。その観点もあって雨の日は乗らない？乗らないですね。なるほど。どういう場面で乗ってますか？そうですね。いや、どんな場面でも似合うと思いますけど、はい、田舎道とか走ってる時は気持ちいいし似合うと思いますね。いい匂いがしてきましたね。そしていい匂いなのか、人によっては確かにパンが焼けたようじゃないですけどいや本当ですね。何かが焼けたような匂いが充満し始めましたけど、これもね一つあれですよね。一つのまあ特徴というか、僕は好きな部分ですよね。独身でいらっしゃいますか？そうですね、独身ですね。彼女さんは？彼女は今お付き合いしている方はいます。どうやって知り合ったんですか？出会いがパーキングエリアでちょっと声をかけて付き合い始めました。車乗りっぽいけどパーキングエリアで彼女も面白い車乗ってて、それでナンパしたみたいな？いや、そういうわけじゃないですね。今お付き合いしている方が小学校時代の同級生なんですけど、偶然出会ってそこから声かけたのが始まりですね。あ、久しぶりの再会で。そうですね。あーっと思って声かけて、そこからお付き合い？そこから付き合い始めました。なるほど、面白いですね、それは。ちょっと恥ずかしいです。いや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 、いいじゃないですか。じゃあジュリアと彼女と複数台持ちということでそういうことで、はい、このミラーって見やすいんですか？サイドミラーですよね。全く見えないですね。はい、横にちょろんとついててどうなのかなと思ってさっきからね気にはなってたんですけど、左側は使えるんですけど、はい、右側のミラーはもうほとんど見えないですね。なるほど。でもこれ、ね、窓も広いし、はい、窓が広いし、ピラーも細いからバックミラーがだいたい後ろほぼ薄れて見えるんで、はい、右折する時とかはこのバックミラー使ってますね。いや本当見づらそうっすよね。いや本当見づらいんで、ちょっと運転変わってみます？あ、本当ですか？はい、体感していただいて大丈夫かなこの見づらさをというか、まあ車を、はい、ありがとうございます。じゃあちょっと変わってみましょう。はい、よし、じゃあ行くぞ。うわ、重たいですよね。これギアがめちゃくちゃ入れづらくて初めての時は難しいですね。難しいですね。重版がまず慣れないと迎えてくれますね。難しいです。
よく回りますね。回りますね。はい。4000回転から上行くと結構気持ちいいですね。あ、そうですか。確かにミラー見えねえを今確認しようとしたら。なるほど、このバックミラーで見るしかないですね。なるほど。ブレーキめっちゃ効きますね。ブレーキめっちゃ効きますね。全然効かない車たまにあるんですよね。ブレーキ車ってあれみたいな。本当にカートみたい。確かに近いですね。コーナリングが楽しいぞこれ。いやすげえ。面白い。確かにコーナリングもこういいですね。お尻がぐーっとなんか、はい、沈む感じしますよね。沈む感じがして。暑いですね。はい、エアコンがないので暑いです。それもいいところなんです。そうですね。なかったわけですからね。なかったわけですから。ひろみさん、この車買って1年ぐらいでしたっけ？はい。今後どうしていきたいですか、車？今後は今のところは現状維持ですからね。オリジナルに近い状態で維持していきたいなって考えてますね。確かにこれはもう美しい車なんで綺麗に維持していただきたいなっていうのありますし、カナビックに回してますけど、はい、全然回るんですね。全然回りますね。でも今60キロでしょ。体感的には僕は80キロぐらいの感じしました。音と振動とあと目線の低さで速く感じますけど、なるほど。実際はそんなに速くない。ちゃんと止まるしね。よくできたね、足回りですよね。ちっちゃい可愛いスポーツカーですね、本当これね。気になってる車とかあるんですか、他に？いいなと思ってるのは、はい、スズキの、スズキ？はい、ジムニーとか、ああ、ちょっと可愛い車のニッチなところだとアメリカのアルファっていう自動車メーカーがあるんですけど、レックスっていうオフロードカーっぽい見た目で電気自動車っていうありますね、車があるんですけど、はい、そのあたりが気になってますね。ゼリアは別としてですね。いや、コーナリング素晴らしいですね、これ。いや、すごいですよね。粘りますよね。粘る、めっちゃ粘る。今話半分しか聞いてなかった。ごめんなさい。コーナリング楽しくて。はい、ということでジュリアね、すごい話聞いてるだけじゃ分かんなかったですけど、こう運転される方と車がこう呼吸をするようにね、そんでエンジンもなんか呼吸してるような音も良かったし、振動も良かったし、匂いも良かったし、全てが可愛い愛おしい車でした。ありがとうございました。こちらこそありがとうございます。体験させていただきました。ひろみさん、ズバリ乗り続けますか？はい、もう体が壊れるまでは乗り続けたい。体が壊れるまでは車が壊れる前に、はい、自分自身が持つ限りは乗り続けたいと思います。子供さんとか孫とかに譲ったりしないんですか？いや、もう譲る気はないですね。ないですか？自分で買ってくれっていう感じですね。それほど大切にされているということで、今回のボーイズ&グリス TV、ひろむさんとアルファロメオのジュリアでした。ありがとうございました。